皆さんこんにちは、アフタービートミュージックスクールギター科講師でもある滝沢勝成でございます、滝沢勝成だよ。どうもこんにちは。この度石川美穂さんとですね、歌いストというユニットを組むことになりまして、ちょっといろいろとね活動するので、そのお知らせをさせていただこうかなという告知動画でございます。皆さんにお知らせしたいことが4つある。1つ目、歌いストというユニットを組みましたというご連絡でございます。2つ目に関してはカバーアルバムを作りますよというお知らせでございます。3つ目は柏、新宿、名古屋、大阪、広島、博多を回る、巡業というかスタジオライブツアーをやるよというお知らせで、最後は八王子でパパビートというですね、ちょっと素敵なライブハウスさんですね、ワンマンライブをやらせていただくので、ぜひ遊びに来ださいという、お知らせでございます。順番にお話しさせていただきますと、1番、滝沢勝成と石川美穂です。2人合わせて歌いストみたいな感じのユニットを組むことになりました、はい、3月ぐらいからね、ちょこちょことねカバー動画をアップしてるから、なんとなくもう存在はしてるかもしれませんけれども、本格的にやったるかということで、がっつりと組んで頑張ってやろうかなという感じでございます。ツイッターとかホームページとかもありますので、ちょっとチェケラしてみると面白いかもしれません。2つ目、先ほども言いましたけども、カバーアルバムを作ることになりました。いきなり、活動したとし、いきなりフルアルバムですよ。フルアルバム、シングルとかじゃないんですか。シングルじゃないです、14曲入りのがっつりなフルアルバムを。11月2日が発売日ということですね。ワンマンライブから皮切りに発売させていただくつもりなんですけれども、一応インターネット上では10月の9日ぐらいからお申し込み付けできる形になるかと思いますので、ぜひ、ゲットしてみてくださいませ。そして3つ目、歌いストスタジオライブツアーという形で、先ほど言いましたけども、柏、新宿、名古屋、大阪、広島、博多を計6カ所、6日間で回りますぎゅうぎゅう、もうぎゅうぎゅう、そんな感じで巡業に、出る形になっております。それぞれのスタジオで5時、夕方5時か6時ぐらいから、まあ1時間はそのぐらいになるんですけれども、一応時間の詳細はホームページの方に書いてありますので、え、マジで名古屋くんの俺来てんだけどっていう方はホームページの方チェックしていただいて、時間等チェックしてくださいませ。でその時にね、CD とかちょっと先行発売という形ですね、僕らも持参しますので、先ほどのカバーアルバムに興味がある方はぜひゲットしてくださいということです、はい。まあ、いつも通り、スタジオはその観覧無料という形でやらせていただきます。事前申し込み必要ございません。当日ちょっと暇だから、だったら遊びに行こうかなみたいな感じで来ていただいて大丈夫です。ただしと言ってはなんですけれども、もう聞くと言いますか、ちょっとこのお気持ちをいただけますとすごく助かるところでございます。観覧後でも構いませんし、観覧中でも構いませんし、いつでも観覧中はダメかもしご検討よろしくお願いしますということです。1000円以上寄付をいただいた方はこんな感じの、そのステッカーとかをちょっと皆さんにプレゼントさせていただきますので、ご協力いただけますと幸いでございます。よろしくお願いします。お願いします。そして最後になりますが、11月2日水曜日、八王子のパパビートという素敵なライブハウスでワンマンライブをやることになりました。イエーイ。10月25日からもう3日間バババッと回って、月曜日に飛行機で博多から戻ってきて家に帰って、で火曜日ちょっとお腹休んで、水曜日ワンマンっていうこの鬼畜スケジュール誰が考えたんだろうね。カッキーさん違いましたっけ。石川さんじゃなかったっけ、なんか3日間行こうっつって、私はこんな鬼畜なスケジュールは困る。久保さんかな、久保さんのせいにする。なんかしなきゃ、そんな鬼畜スケジュールだったんですよ。でもまあそんな感じでね、頑張って本当にもうね、ワンマンライブを望みますので、ぜひ遊びに来てくださいませ。チケットは先着60名様という形にさせていただいているので、本当に早い者勝ちという感じです。これからですね、歌い手の活動まだまだ拡大していくつもりなんですけれども、なかなか記念すべきワンマンライブに本当にこれはですね、久々に珍しく僕がもう本当に来てほしいなって感じですね。まあ、もちろん今までライブも来てほしいですけれども、本当に笑いあり涙あり素敵なライブにしようと思っておりますので、本当にぜひぼちぼちで遊びに来てくださると幸いでございます。ご検討ください。よろしくお願いします。という感じで、4つのお知らせでございました。いろいろとね、10月、11月、12月とですね、まあ、我々歌い人も突っ走っていきますので、いろいろこのフォローしてくださると嬉しいなという感じでしょうか。石川さんの方も、チャンネル解説しておりますので、よかったらそちらもチェックしてください。よろしくお願いします。この辺に今、チャンネルの URL が出ておりますので、そちらもチェックしてやってみてください。
それでは以上でございます。何かありましたらお気軽にコメントもしくはツイッターの方からリプライ飛ばしてくださいませ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではまた皆さん各タイプでお会いできることを楽しみにしております。カバーアルバムもチェックしてくれよ。じゃあね、してくれよ。はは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 は